小さな子犬が見慣れないものを発見しました。キラッと光るカメラのレンズを前に、好奇心いっぱいの目でじっと見つめています。これ、何？遊んでくれる友達かな？子犬は少し近づいてみたり、立ち止まって尻尾を振ったり、まるで新しい世界に出会ったようにキョロキョロしています。前足をちょこんと上げて、試すような仕草も可愛いですね。実は犬は、新しいものに出会うと、匂いを嗅いだり、音を聞いたり、動きを観察して確かめます。この子にとっては、カメラも遊び道具みたいなものなんです。だからでしょうか。丸い目とピントだった耳は、まるでね、一緒に遊ぼう、と話しかけているみたいですね。